ゲームの申請を受けて30分。その間できたのはある人物を呼び出したことと加賀谷さんとの通信が生きているかの確認だけ。ヤッホー、見えてる？秋月から挑まれたゲーム盤上宝探し。かわいいかわいいのーちゃんだよ勝つことも負けることも、そして今度は引き分けさえも許されない八方塞がりの状況。さらに基本ルールすらまだ把握できてない。ずっと無視だ。じゃあ始めちゃうね。まずは質問。ヒロト君のパートナーは3回以下に隠れてる？質問？質問は質問だよ。ターンごとに1回使えるコマンドでイエスかノーかで答えられる質問ができるの。ちなみにここで嘘ついちゃうと即リタイアだから気をつけてね。なら俺のパートナーは3回以下にいないから答えはノーだ。オッケー。じゃあ次は移動フェーズ。これも1ターンに1回使えるコマンドで最大3マス移動できるの。3マス？なるほど、各教室が1つのマス目になってるわけか。両端にある階段で上下に移動できるからね。ちなみに俺と秋月は教室前の廊下にいるが、それぞれのパートナーはどこかの教室内に隠れている。扉は電子錠がかけられてて、これも何かのコマンドを使わないと開かない仕組みになってるんだろう。それじゃあノアはちょっとだけ手加減してあげよっかな。右に1マス移動してターン終了だよ。ようやく俺に出番が。っていうのは嘘であヒロト君には特別に教えてあげる。ノアのアビリティの1枠目は2回連続でターンが回ってくる2回行動だから、もう一回質問。ヒロト君のパートナーが隠れてるのは5回以上？なんだよその冗談みたいなアビリティ。別に普通だよ。ほんのちょっと中身をいじってるだけで。ノーだ。やったー。これで4階にいるのが確定だね。それじゃあ2回目の移動も右へ1マス。ヒロト君が悔しがってる顔も見たいし、じらしてあげるはあそうだ。よし、俺だ。聞こえるか？似合ってるじゃねえか西園寺。完璧な変装でしょ。ありがとな。お前が来てくれなかったら最悪ゲーム開始前から積むところだった。いいわよ別に。ほらあんたが負けたら私も困るし。これからしばらく閉じ込められたままになると思うけど。全然平気よ。じっとしてなきゃいけないのがもどかしいけど、あとちょっとだけ寒いかも。4月といっても夜だからな。悪い、少し我慢してくれ。だったら早いとこ勝負をつけてユキを解放してあげましょう。よし、とにかくルールの把握だ。勝利条件は対戦相手が隠した宝を見つけること。この宝がパートナー、つまり篠原にとっては私、小悪魔はユキになるわけね。フィールドは英名の中で一番大きい通常校舎 A 棟だ。でそれをシンプルに表したのが 6×8 のこのマップってわけ。ターン中のコマンドは全部で4つね。まず2つはさっき小悪魔が使用した質問と移動。3つ目は相手のパートナーがどこにいるかを答える回答。当たりならそこでゲーム終了ね。ただし回答を使うのはプレイヤーがその教室前にいる必要がある。ちなみに回答権はお互い3つ。一応2回までは外せる計算になるけど、厄介なのは4つ目の退避ね。パートナーの配置を自由に変更できるコマンド。ああ、情報を1回リセットしてさらに物理的な距離も引き離せるけど、使うには回答権を1つ消費する。つまり回答権は攻守に使える3回限りの切り札ってことね。パートナーの位置を特定されても逃げることができるけど、代わりに攻め手を1つ失うことにもなる。だから小悪魔は2回行動を採用したんだわ。あの子はその気になれば倍の速さで動くことができる。そうやってプレッシャーをかけられ続けたら先に回答権を失うのは俺の方。やっぱり強すぎるな、秋月の2回行動。多分例の黒幕が用意した違法アビリティなんでしょうね。この分だと残り2枠も相当に厄介だろうな。ねえ篠原、ルールは大体分かったけど、ここからどうするつもりなの？あんたが勝ったらユキがこの島にいられなくなる。かといって負けたらあんたは一巻の終わり。一応それについては策がないわけじゃない。それってもしかして。まだ確証はないけどな。
久我崎とのゲームでも思ったけど、あんたって土壇場で卑怯な手を考えさせたらほんと天才ね。そりゃどうも。でも普通にやってたら小悪魔には絶対勝てないわよ。だから目には目を、イカサマにはイカサマを。俺たちにイカサマで挑んじまったことを後悔させてやろうぜ。後手1ターン目、まず俺は秋月に質問し、姫路が3回以下にいることを割り出し3マス移動して終了。対する秋月の先手2ターン目、2回行動により西園寺の居場所を2択まで絞られてしまうが、移動は右に2マスのみ。じゃあねヒロトくん。これで俺の後手2ターン目。加賀谷さんどうですか？いやーダメダメ。ノアッチが校舎全体に広域結界アビリティを張ってるっぽい。そうですか。区内選抜戦が始まるとき、端末感知ってプログラムを作ってあげたでしょ。はい、他に生徒がいない今ならあれで姫路の居場所を特定できるんだけど、学園外のサーバーと通信しなきゃいけないから今の状況じゃ使えないんだよね。でも広域結界は対外防御のアビリティだから内側で不正する分は問題ないんじゃ。さアカデミーの端末はかなり高性能だから、誰かお姉さんの代わりにちゃちゃっと改造してくれる天才キュンがいればね。それはつまり秋月くらい頭のいいやつがいればなんとかなるってことですか？まあね、改造プログラムの構成は全部お姉さんの頭の中に入ってるし、でもさすがにこの方法は無理。いや、それ無理じゃないかもしれません。ちょうど今秋月以上の天才がここにいるんで。2階の右から4番目のマス、ユキがいるのはその教室よ。さすがパーカーちゃん。普通の人なら1日かけてもできないことをたった10分でやってのける。そこにしびれる、憧れる。サンキュー、助かった。ヒロト君時間ギリギリのは待ちくたびれちゃった。なら秋月、早速質問だ。なにお前が姫路を隠した場所は1のK教室だな。イエスだよ。ねえヒロト君、また何かズルしてる？人聞きが悪いな。こっちはお前の策にはめられてまともなアビリティすら持ち込めてないんだぜ。そうだけど。さらに移動だ。これで1のKから3マス以内にたどり着いた。つまりは大手ってわけだ。なかなか上手にズルするんだね。それじゃあ手加減はもう終わり。質問だよ。ヒロト君のパートナーが隠れてるのは2の愛教室ね。そこでしょ？イエスだ。これでノーだってもう絞り込めたんだから、一気に6マス移動するね。一瞬で大手を掛け替えされた。それと回答権を1つ消費してメイドちゃんを別の教室に退避。じゃあまた後でね。ねえ篠原、ユキのデバイス反応がなくなったわ。ああ、こっちのイカサマを疑って何か対策したんだろうな。まあ秋月が先に1つ目の回答権を使ってくれただけでも成果としては十分すぎるくらい。ご主人様、申し訳ありません。デバイスへのアクセスは全てカットさせていただきました。ああ、それは分かったけど、いいのか俺と喋って。はい、秋月様の不利益になるようなことは何も話していませんので。にしても普通に歩いて移動するんだな。一瞬でワープできれば面白かったのですが、情報を与えないよう非常に遠回りかつ面倒なルートを指定されていまして。階段を上り下りするだけでも意外に疲れるし、汗かいて体冷やさないようにな。今日は10時過ぎから特に寒くなるらしいから部屋をあったかくしてないと風邪ひくぞ。ご心配いただきありがとうございます。では失礼いたします。8時過ぎか。姫路が移動を終えるまで秋月の先手3ターン目が続くから今回は長めに時間が取れそうだけど。小悪魔の回答権はまだ2つも残っているのに端末感知はもう使えない。順当に範囲を絞っていくやり方じゃ絶対に間に合わないわよ。本来なら秋月の思考を読んで姫路をどこに隠したのか推理するってのがセオリーなんだろうけど。何か問題でもあるの？
今回の宮内選抜戦を通して俺の動きはずっと秋月に読まれてた。緑の星の効果、行動予測でな。そんな能力と小悪魔自身の才能が合わさったら、今この瞬間だって俺の思考があいつに読まれてるかもしれない。だけど実は2回だけ失敗してるんだよな。失敗？ああ、1回目は姫路とのトライアルの時で、もう1回はついさっきお前が姫路の居場所を特定した時だ。確かに。だから何が違うのかいろいろ考えてみたんだけど、その2つの行動には混じってるんだよ、俺以外の思考がな。つまり小悪魔が読めるのは篠原の思考だけってこと？もしそうだとすればこれは逆手に取れる。だって俺が見つけられなそうなマスに姫路を配置してるってことだろ。なら第三者である私なら。俺は4階に移動した上で退避を発動。回答権を消費してパートナーを移動。最後に質問だ。姫路がいるのは3の E、3の J、3の L のどこかだ。イエス。なんでなの？外からの妨害も小細工もできないようにしてるのに、なんで一発で当てられるの？確かに、やっぱとんでもねえこいつ。今篠原がいるのは1の M 教室前。この時点で2階はありえないわ。さらに1階も消せる。お、1階もか。1階の場合1つの質問で簡単に特定できてしまうもの。小悪魔ならそんな選択しないはず。そして4階もなさそうね。なるほど、お前がいるからか。あれだけ完璧に状況を整える子よ。音で潜伏先がバレるかもしれないという可能性だけで警戒するはず。そうなると3階全体と5階の左側もなさそうだな。そうね。3階の右側はあんたの真上だし、左側は私の真下、そして5階の左側は私の真上。ってことは可能性があるのは5階右側と6階の12マスか。いえ、もう少し絞り込めるわ。こういうゲームの場合、相手に無駄なターンを使わせると効率がいいという心理が働く。つまり3の倍数プラス1マス離れた場所の可能性が高いわ。5階の音楽室は近すぎるから除外すると3つしか残らないわね。使ったのはお前の知らない手段だよ。分かった、もういいや。ヒロト君がそういうことするなら最後の隠れ場所はランダムにする。ランダムって急に自暴自棄にでもなったのかよ。そんなことないよ。ただ一番効率がいいのはそれだって気づいただけ。秋月の先手4ターン目、2回の質問で西園寺の新しい退避場所が2階であることまで特定されちまった。最悪な展開ね。ランダム、誰かの意図を介入させない無作為な選び方。ああ、この状況下で最も効率的な選択だ。ねえ篠原、あんたでも無理なの？無理って何がだ？だからどうにかしてユキを見つけられないかって。ああ、そのことか。実はその方法ならもう準備できてるんだよ。え？準備できてるって、まだ探し出せる手段があるってこと？ああ、イカ様と緑の星の逆利用に続く第3の手だ。このゲームを終わらせるための算段はちゃんとついてるよ。だから俺が考えてたのはその後のことだ。どうするのが一番いい終わり方なのかって。どうした？単純にびっくりしてるのよ。まさか本当に思いついてるなんて。とはいえその策がうまくいくとは限らない。それに現状判明している秋月のアビリティは2回行動と広域結界の2つだけね。なあ西園寺、今って何時何分だ？8時52分だけど。っていうか篠原のデバイスでも見れるでしょ？お前にも知っておいてほしかったんだよ。これから数ターン俺と秋月が2回目の回答権を使って情報がリセットされるまで全力で時間を稼ぐ。そうするとどうなるの？実はさ、それができれば自動的に姫路の居場所がわかるんだよ。そうして俺は制限時間ギリギリまで自分のターンを使い潰しつつ適当に話をつないで秋月のターンも引き伸ばしながら王手を掛け合い5ターン目でそれぞれ2回目の退避を使用した。これでお互い回答権は残り1つだ。え
くん、本気のノアとここまで互角に戦えるなんて、もしかしたら本当に相性ぴったりなのかも。ここまで心のこもってないお世辞は久しぶりに聞いたな。本当だよ。ヒロトくんとはもっと違う出会い方がしたかったな。今は残念ながら敵同士なんだけどね。まあその関係ももうすぐ終わるけどな。いいよ、終わらせられるものなら終わらせちゃっても。いいんだな、それで。俺はこのターン中に姫路の居場所を特定する。そんなのありえない。それこそ勘に頼るぐらいじゃないと。そう思うなら黙ってみたろよ、秋月。頼む、気づいてくれ。ああ、そうか、ありがとな。3の G 教室、姫路が隠れてるのはそこだな、秋月。ちなみにこれは質問じゃないぜ。返事がイエスなのは分かりきってる。しかも3の G はこのターンで回答までいけちまうランダム化の弊害だな。待って、なんでわかったの、ヒロトくん。さっき1回目の対比で俺と姫路がすれ違った時、一つの合図を託してたんだ。合図？そんなの一言も。間違いなく言ったぜ。今日は10時過ぎから寒くなるみたいだから体を冷やさないようにしろってさ。体を冷やさないようにって。あ、エアコン。そう、要するに10時になったら部屋のエアコンを起動してくれって意味だ。でもエアコンの音なんてそこまで響いたりしないよ。そうだな。だけど大概の学校ではエアコンは職員室で集中管理されてる。それじゃあ俺のパートナーの隠れ場所は1階の職員室だ。これでゲーム終了だな。回答だ。秋月ノアのパートナー姫路白雪はここにいる。お待ちしておりました、ご主人様。ああ、待たせたな姫路。これでノアの勝ちだよ。何？ノアはね、ずっと前から3つ目の回答権を使ってくれるの待ってたんだよ。行くよ。運命改変アビリティ発動。ヒロト君の回答をなかったことにする。運命改変。そいつで俺の回答を打ち消したってことか。ヒロト君のその顔が見たくてずーっと我慢してたんだ。姫路。来ちゃった。それじゃあ今度こそ終わらせてあげるね。カイト、ヒロト君のパートナーはこの部屋にいる。あなたがヒロト君のパートナーさん？はじめましてだね。そうね、この姿で顔を合わせるのは初めてだわ。女の子？もっとも私はあなたと何度か会ったことがあるし、私の知っているあなたは復讐のために道を外すタイプではなかったと思うのだけど。何それ。このどう？これで思い出してもらえたかしら。女帝西園寺サラさん。なんであなたが。別に大した理由はないわ。面白そうだと思ったから首を突っ込んだだけ。でもやっぱりあなたじゃあれを倒すには力不足だったみたいね。力不足？ノアは勝ったんだよ、七つ星に。悪魔と契約して違法アビリティにまで手を出してヒロト君から星を奪って、それで新しいアカデミー最強に。確かに盤上宝探しの勝利はあなたよ。けど誰に勝ったのかは認識を改めるべきね。そういうわけだよ秋月。残念ながらこのゲームの敗者は俺じゃない。そんなわけ。あるんだよ、それを成立させるアビリティ。ピンチヒッターってやつがな。ピンチヒッター？知らないのも無理はない。ほとんど出回ってない特殊アビリティだからな。ピンチヒッターは実行中のゲーム外から使用できて、承諾を得れば対象プレイヤーの代わりにゲームへ参加できるのよ。そして先ほど私が使用してご主人様と交代しております。つまりお前が任した相手は俺じゃなくて姫路になる。もう一回言うぞ、お前は姫路に勝ったんだ。いや、勝っちまったんだよ。
やっと気づいたか。秋月様が仕掛けた密偵破壊衝動の二重アビリティ、あれは私が敗北した場合自動的に勝者のデバイスへ移動するよう設定されていたはずです。つまり今回の結果によって姫路からお前のデバイスに移る。もう姫路を人質として扱うことはできないってわけだ。俺はゲームに負けてないし、呪いのアビリティはお前に感染した。これ以上ないってくらい完璧な結末だろ。どうだ、そろそろ詳しい事情を話す気にはなったのかよ、秋月。これはノアにとって一番大事な話、今まで誰にも言えなかった話。でも話しちゃおうかな。これが最後のチャンスかもしれないし。最後の？ノアって結構頭いいんだよ。能力開発テストっていうので歴代何位みたいなものすごい点数取っちゃって、それでアカデミーの初等部にスカウトされたの。いや、結構ってレベルじゃないと思うけどな、それ。でもこの島の初等部って本当に未来のエリート候補しかいないの。それは能力や才能だけじゃなくて、むしろ家柄とか血筋の方。そんなところに一般人のノアが混ざったって溶け込めるわけないんだよ。どうしてもノアだけが何の価値もない人間にしか思えなくて。だったらノアが普通じゃなくなれば、すごい人になればみんなと一緒にいられるかなって。だからノアいっぱい頑張ったんだよ。1年生のうちから最上位クラスに入って、去年には5つ星になって、みんなから来年は区内選抜戦に勝って永明のエースになれるよって。ノアは今まで頑張ってきたことへのご褒美として一つでいいから証明が欲しかった。特別になりたかったの。でもヒロト君がそれを全部台無しにした。ほんの一瞬で壊された。それで例の悪魔と契約を結んだってわけか。悪魔の名前は倉橋帝、12バンク成城学園の学長。不正でも何でも使ってヒロト君から星を奪えって。そうすればノアの望みは全部叶うからって。ノアは怖かったんだ。今まで頑張ってきたものが報われる寸前で壊れて。抵抗しようとは思わなかったのか、その倉橋ってやつに。無理だよ、ノアじゃ絶対相手にならない。だからいいの、ノアのことはもう放っておいて。ヒロト君に会えるのもこの学校に来れるのもきっと今日で最後だから。でも一つだけ、メイドちゃんを傷つけようとしたことはごめんなさい。んだよそれ、ふざけんな。なんで勝手に諦めてるんだよお前。だってそんなのしょうがないじゃん。あの悪魔を倒せる人なんてどこにも。は、そりゃあれだ、お前がずっと下向いてるから見えないだけだろ。忘れたのか、俺はアカデミー最強だぞ。12バンクの学長だかなんだか知らないけど、そんな雑魚は相手にならない。ヒロト君、心配しなくてもこの勝負はとっくに俺の勝ちだよ。だからお前は勝手に救われてろ。